府が重く受け止めてまた政策の中に生かしていただくというのはこれこそまさに、ね、建設的な与野党の関係だと思います。特に私はこの分野長年やってて他の議員はおそらく詳しいということだと思いますので私が中心にまとめましたがおそらくこれをまた別のところでまとめようとすると大変な労力がいると思います。大変な労力が、まあ、そういう意味でぜひこの一言一句に魂を込めて作らせていただいておりますのでお考えをいただきたいと思います。で新聞報道で日本版 NSC 民主党最終判明ということで私も新聞読ませていただきました。でこれがですね、産経新聞だったかな、インテリジェンス NSC ワーキングチームが提出予定の日本版 NSC 創設に関する最終報告の提言というのが載ってました。まあ、その中で国家安全保障問題としてサイバーセキュリティをインテリジェンスと同様に重要な要素として取り上げている。内閣官房に専任の官房副長官を新設すること、省庁横断の指揮命令系統を確立すること、これよく読むと全く私の提言と同じなんですよね。ですから基本的な方向性というのがこれ一緒だなというふうに思ってます。でこの問題はですね、そのアメリカの研究機関のレポートなんかを見てるとですね、日本をサイバー攻撃しているのは中国人民解放軍の複数の部隊、これも特定されてるんですよね。したがって私はね、まあ、そういう、まあ、現実に対してどのように対応していくかということで言うとですよ、やっぱりこの予算をもっと増やさなきゃいけないというふうに思ってます。でこれ分析するの大変だったんですけど、要するに皆様方が作った予算の中でセキュリティ関連の予算がいくらあって、というのはですね、普通なかなか分かりづらいんですよ。それはちょっと時間をかけて精査させていただきました。で我々の分析ではですね、今の政府の予算案はトータルで300億円弱の関連予算が入ってます。でこれ考えてみるとアメリカなんかはですね、年度80億ドルですよね。これ21分の、まあ、絶対額で21分の1なんですよ。これまあ GDP が違うということで考えると GDP 比でも11分の1なんですね。これはあまりにもこのセキュリティ関連の予算というのは少ないと。